はい、こんにちは。本日はですね、プロネーションの、基本的なところ動き、をちょっとやってみたいと思います。まずグリップですね。グリップは少し、薄いグリップ、まあよくこうやってここでこう持つ、こう薄いグリップですね。あんまりこれをこっちにこうしないと、こうしないとじゃなくて、こう持ってきて上からこう握ると、まあこれ薄いグリップ、よく包丁握るような持ち方とか言うんですけど、これ薄いグリップで、サーブはこれの方がいいんですが、その時の一個チェックポイントで、プロネーションっていうのを効かせないと全然うまく打てないというのがあります。この薄いグリップで普通に打とうとすると、このフレームでこうポンポンとこう打つことになってしまいます。フレームでこう打つことになってしまいますので、これは良くないと。薄いグリップやり始めた時にどうしても全部ボールが左に飛んでいってしまうと、そういう方はですね、プロネーションがうまく効いてないので左に飛んでいってしまうということです。プロネーションの動きとしては、ここからここを回しながら、普通に振るとこうですね、普通に振るとこうなるんですけど、これを回しながらまっすぐ、こう面をまっすぐにしてあげると、回しながらまっすぐですね、当たるときに回しながら、当たるときにまっすぐまっすぐ、これをこのまま振るとこうスライスサーブになるんですけど、これを返してあげると、これを返してあげると。動きとしては、この上腕のところとかですね、これをしっかりぐーっと戻してあげるんですが、この薄く握ってフレームから入っていただいて、まっすぐ当てると、でそのまま抜いてあげると、まあ、いうこの動きがプロネーションと言います。でこのプロネーションは薄いグリップでサーブを打つときは必須になります。ラケットの頭がぐーっと前に出るっていうイメージでもいいですね。ここからラケットの頭が前に出ると、ラケットの頭が前に出るというイメージでもいいです。このラケットの頭が前に出ないと、だいたいこのままこう行ってしまって、だいたいスライスに当たりますので、ラケットの頭を前に持っていくというイメージでもいいです。まあラケット持たないでやると、最初手のひらが頭の方を向いてて、打つときにまっすぐで、そのままこっちですね、最初ラケットの面が頭の方ですね。そこからまっすぐ当てるときに手のひら前で、そこから手のひら少し右でフィニッシュ と、まあこういう動きになります。でこの動きを、入れることで、薄いグリップでフラットサーブが打てると、薄いグリップでフラットサーブが打てると、まあいうところですね。この辺をちょっとチェックしながらですね、薄いグリップに挑戦される方はプロネーションという動きが必要です。プロネーションというのは、最初手のひらが自分の方、そこからまっすぐ向いてちょっと右と、この動きをですね、少しやっていただくといいかなというふうに思います。本日は以上です。ありがとうございます。